ついに私もキリストのようになれるのです。神があらかじめ定めたすべての人々についても、神は御子の似姿に似るようにあらかじめ定められました。それは、御子である御子が多くの兄弟たちの中で長子となるためです。ローマ人への手紙8章29節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の読書。キリストのようになるためには、人生のプロセスが必要です。通常、プロセスは悪い状態から良い状態へと進みます。最も重要なことは、私たちは神の計画の中に自分のアイデンティティと人生の目的をますます見出していくことです。そして私たちは、御言葉に耳を傾け、それを忍耐強く守り、福音書に記録されているイエスの地上での生涯に注意を払い、神との親密な関係を築き、神の御霊の満ち足りを求め、神の奉仕を遂行することによって、このプロセスを経ていきます。世界、神を賛美します。神の似姿は賜物です。あらゆる段階を処理できるよう導くのは聖霊の力です。聖霊は私たちを慰め、キリストのようになり、それは私たちの努力ではなく、キリストを信じる私たちに対する神の恵みです。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンスハルト氏を、時代を超えた美しい家族、ケシア、バハテラカ氏に同行し、次の賞賛を伝えるために招待します。パングリプラン1点、主イエスよ、パングリプラン1点エンダ、ブスティーパリング IM そしてペアリングが失われた、パングリプラン1点エンダ。ある有名人が、私はキリストが好きだが、キリストに従う者は好きではないと言ったのを聞いたことがあります。彼らはキリストとは全く異なります。なぜなら、私たちはますます落胆し、キリストに倣う努力が失敗したのは事実だと言い訳さえするからです。イエスに従うことに誠実さが欠けていると、私たちはキリストに似なくなります。たとえそれが不可能であっても、聖霊の力で試して、結果を天の御父に委ねてみましょう。私たちの目標の焦点は、今日の朗読で述べられているように、私たちがよりキリストに似るようになるまで人生を新たにすることだけです。残念なことに、私たちのほとんどは、自分の力でそれをしなければならないと考えるという間違った考えを持っています。いいえ、聖書は、神の恵みの力に頼る場合にのみ再生を経験できると強調しています。確かにそのプロセスは難しいですが、だからといって勝負する前に諦めるわけにはいきません。私たちは一人で戦っているわけではありません。聖霊は私たちの真の友です。アーメン。今日のインスピレーションである、キリストのようになることは、一度限りの出来事ではなく、日々の信仰の旅です。